と申し上げた諮問案を取り下げまして、新たに諮問をさせていただきました。出席者からは会議の、意見を受けて、政府がこれだけ短時間で代替案を出して、でそれが決まるというのは初めてだっていう意見がありまして、非常に迅速にそれをやっていただけたということで、ご存じだと思います。決して内閣が独断で決めているわけじゃありませんから、専門家の方々が直接その調査をしているわけですから、通報するのが大変になりますけど。この結果、緊急事態宣言の対象地域は9都道府県に拡大。まん延防止等重点措置は群馬、石川、熊本の3県にも適用し、10県に拡大されることになります。菅総理大臣の記者会見に同席した基本的対処方針分科会の尾身茂会長は、政府の方針が見直されたことについて、緊急事態という強い宣言という強いメッセージ、この強いメッセージが今の状況を改善するには必要だと、我々としてはこうしたことを率直に政府に述べるのが我々の責任だと思って述べましたところ、政府は非常に早い対応をして我々の意見を採用していただいた。また菅総理大臣はワクチンの接種について、来月をめどに高齢者の接種の見通しがついた